うんクラゲうまいやろ、んクラゲ好きやねん、なんかゴミ入れられてるやなっていうかこのクラゲめちゃくちゃ太い。うまい。コリッコリ。またエビが来ました。ばっかり。めっちゃええ匂いするね。キクラゲ大きい。これすごい。あ、美味しい。キクラゲね。おいしい。でもなんかチンタンスープかなんかがすごいいい味してる。うまっ。全部お前の好きな名前な。焼きそば、エビ、エビ。なんかお出汁の味がすごい美味しい。これこれこれ。どう食べる？いいの？辛い。全然辛くない。甘い。甘い。でもここの麻婆豆腐好きや。辛くても。家の近く欲しいな。おいしいな。
3番。はい。A です。オーダー入ります。よろしい3番 A1 です。電球そうかそうかその違いがあるうん。これ中なんやろ、なんか貝みたいな味するな。お魚かな。うまっ。おいしい。すごいよなこれ。透明で。うんうん。ね、本米粉でも入ってあるのかな。当に。うんうん。綺麗ね。うまっ。いらっしゃいませ。ね。一生懸命お弁当で作ったんやけどな。なんかがちゃうもんな。あ、お腹いっぱい。でもこの甘みが練乳からできてんねやとかはやっぱ料理すると分かるよな。あとつばつけなんかなと。これなんやろこれ。あ、上海マート。あ、これ。あ、ほんまや。ポテト。おいしい。うん。オレンジなんだ。プリップリじゃない。プリップリ。おいしい。でも多分いつものあ、お腹いっぱい。おいしいな。まあ僕食えるな。これ気をつけなあかんねんな。そうなの。めっちゃ熱い。やべえ。あ、やけどする。なるか分からん。うまい。これうまいよな。これおいしい。これ以外に出たら頼めん。これが美味しすぎて。デザートな。
母さんが杏仁豆腐じゃない、うん、あれちょっともらってめっちゃ美味しかったあ、美味しかったな。うんうん。